東京都で今日、新型コロナの感染者が新たに17,433人確認されました。都内の新規感染者は17,433人で、5日連続1万人を超えました。重症者は昨日から2人増えた22人でした。また3人の死亡が報告されました。病床使用率は 48.0% で、東京都が緊急事態宣言の要請を検討する基準とした 50% に迫ってきています。